願いいたします。厚生労働大臣を拝命いたしました小宮山陽子です。これまで1年弱厚生労働副大臣として仕事をしてまいりましたが、今回は全体に責任を持つ立場になりましたので、気を引き締めてしっかりとやっていきたいというふうに思っています。なんといってもこの内閣の理念は国民の生活が第一、その中で本当に生活の広い分野に関係するのが厚生労働行政です。今日も野田大臣からその指示書が2枚にわたる省庁はそうないと言われたほど広い分野ですので、しっかりとリーダーシップを取っていきたいと思っています。野田総理からもご指示がございましたけれども、主に取り組む政策を3点申し上げたいと思っています。まず最初は何といっても東日本大震災の被災者の生活支援、そして医療福祉、また雇用の確保、これは副大臣としても日本は一つ仕事プロジェクトということで雇用創出、就労支援取り組んでまいりましたが、さらに力を入れていきたいと思っています。またもう一つはやはり大震災との関係ではありますけれども、原発事故がございましたので、その関係で食の安全のこと、そして住民の皆様の健康、さらに原発作業員の健康管理、こうしたこともしっかり全力で取り組んでいきたいと思っています。2点目は社会保障と税の一体改革、これは6月末の提案をもとにして、これから改革の具体化を進めてまいります。で、今回この政権の特徴としては高齢者産経費、医療年金介護に加えて全世代型ということで、子育て支援を入れた4つの柱にしたということが特徴だと思っています。で、この中にはこの1年私も力を入れて取り組んでまいりました養父一体化を中心とした子ども子育て新システムから、この中にこの間三党合意でつながりました子ども手当も将来含まれることになりますし、あるいはワークライフバランス、働き方の見直し、これはやはり子どもそして子育て世帯をしっかりと支援をするために必要なことですので、そうしたことも総合的にやっていきたいと思っています。で、3点目は雇用ですが、今現在も厳しい雇用情勢にあります。こうした中で成立いたしました求職者支援制度、これをしっかりと活用して雇用のセーフティーネットを抜本的に強化をしていく、また新卒者の就労支援もしたいと思っていますし、労働者派遣法はずっと懸案のままですので、この改正にも取り組みたい、この3点を特に重点的に取り組みたいと考えています。この政権ずいぶんいろんなことをしてきていまして、皆様方もいろいろ伝えていただいていると思っているんですが、どうも発信力が弱いんじゃないかと言われています。特に厚生労働省は全予算の半分を扱っている省庁ですので、しっかりと国民の皆様に丁寧に説明をしていきたいというふうに思っています。例えば一つ例を挙げると、前の政権では毎年社会保障の費用を2200億ずつ削っていたので、そのマイナス2200億が毎年出ることで医療の問題、介護の問題、いろいろと問題が起きてきたと思っています。この政権になってからは社会保障の自然増はしっかりと予算編成の中でまず確保していますので、そうしたことも含めまして、ぜひ国民の皆様からの声にも耳を傾けて、厚生労働行政を、皆様のお力もいただいて、しっかりと、国民の皆様にお伝えをしていきたいと思っていますので、ご協力をどうぞよろしくお願い申し上げます。はい、どうぞ。NHK の門脇です。よろしくお願いします。まず一つ、大臣からのお話もありましたけれども、東日本大震災のためにですね、やっぱり被災地での雇用の確保というのが非常に大切になってくると思うんですが、就任ですぐ取り組むだろう第3次補正予算案にですね、どのように雇用対策を盛り込んでいくのかという点と、もう一つ子ども手当の見直しについて、はい、創設時から関わっている思い入れのある制度だと思うんですが、今後来年度以降どのようにこの手当について見直していくというふうに考えているのか、この2点お願いします。そうですね、雇用担当の副大臣もしておりましたので、その被災地の被災者の皆様の雇用の問題については、関係省庁の間で、雇用創出就労支援の推進会議を行っていまして、私が座長を務めておりました。で、4月にフェーズ1として、まず避難所なども含めて、すべてのあらゆることが仕事になるように基金事業を組み立てて、今被災3県でこの基金事業で
おそらく3万2000人ぐらいの雇用が作れる予定になっています。そして法改正一時補正をやりまして、今取り組んでいるのが第3フェーズのこれからの本当に復興の基本方針を踏まえて、復興のためのこれからずっとやっていく仕事を作り出していくということで、そのためには3次補正の中で、やはり産業政策と雇用政策をしっかりと結びつけて、あの地域である製造業ですとか観光業、農林水産業、そうしたものを復興をして、また新エネルギーのことですとか、地域包括ケア、こうしたようなことで雇用が創出できるように取り組みたいと思っています。またこれも基本方針にありましたけれども、全世代型、あそこは高齢者の多い地域ですので、そこでこう世代継承ができるような、そんな取り組みもできるように、これもやはり基金事業でやりたいと思っていますので、これをしっかりと第三次補正に盛り込んでいきたいと考えています。で、2点目の子ども手当、これはそもそも控除から手当ということで、野党の時に私の下で作ってきたものです。ただ、それが途中でばらまき色が強いというふうに言われたり、今回、東日本大震災などで、財源がどうしても必要ということもありまして、今回は各党でご協議をいただいた結果、3党合意ができてですね、この間、つい終盤の国会のところで3月までの法案が成立をいたしましたが、24年度以降についてはこれからまた3党で詰めなければいけない点がたくさんございますので、少なくともその控除を先に外して、税制はちょっとタイムラグがあるので、皆さんが実感がない間に先に控除を外してますので、控除から手当は高額所得の方から低所得の方に厚くしたいという、これは民主党の税調の基本方針ですけど、その控除が外れたことで少なくともマイナスの家庭が出ないように、そういう意味では今回もその所得制限は3党合意の中でかけることになりましたけれども、制限がかかった世帯にも、財政上の措置として一定の金額をお渡しをする、あるいは税制上の措置として税額控除をする、そのようなことで全ての子どもを支援するという理念は守りながら、これはねじれ国会の中、また、東日本大震災のこともございますので、しっかりと合意形成をしながら子どもたちに、少しでもプラスになるようにしていきたいと考えています。はい、どうぞ。関係新聞です。関東です。はい、野田総理が代表選で、これでノーサイドにしようということをおっしゃいましたが、小沢元代表の処分については見直すべきだというふうにお考えかという点と、また野田総理が永久戦犯の人は戦争犯罪人ではないという点からお示しか、それについてどうお考えかという点、最後に、菅前総理が、海軍国連に、朝鮮学校の紹介について、審査手続きを改正してきました。それについてどうお考えでしょうか。1点目 そのノーサイドにするということと、やはり党で議論を重ねてきて出した結論を変えるということは別だと思っていますので、党で長い時間かけて岡田幹事長を中心に、合意形成をしてきたものは守られるべきだというふうに思っています。そして2点目は、野田総理が一議員として出された質問主意書というのは、それは一議員としての法解釈の問題であって、総理になられる前からそれは今までの政府の見解を重視するというふうに言われていると思いますので、それでよろしいのではないかというふうに思っています。それから高校無償化の話ですよね。はい、あれは菅総理がちょうど最後のところでその朝鮮学校への高校無償化のことを言われたのは、結局その問題が起きた時にこうしばらく凍結をしてあったわけですけれども、その後状況が少なくとも悪化をしてはいないということから検討を指示されたものだというふうに考えています。次で最後の質問にさせていただきます。テレビ東京、篠原です。野田総理の掲げる財政健全化を進める上で成長戦略というのが重要になってくると思いますが、厚生労働大臣としての所管の中で、その日本の成長にどのような点で寄与できるというふうにお考えでしょうか。そうですね、これは皆さんご承知だと思いますが、日本はもう世界で一番の超少子高齢社会になっています。人口の中で高齢者の占める比率が世界一高く、15歳未満の子どもが占める比率が世界一低いんです、すでに。そういう中で、この
医療とか介護、そして子育て、こうしたところは機械ではできないわけですね。必ず人の手が必要なものですから、そこにしっかりと雇用を生み出すことができるというふうに考えていますし、そうですね、それでまた子ども子育て新システムの中などで幼保一体化をして、すべての就学前の子どもに質のいい教育保育をということで、受け皿を大きくするということは、そこで働く人が増えるということプラス、今まで子どもが預けられないから働けなかったという女性たち、女性を中心にした子どもを育てている人たちが働けるようになる、それで子どもたちもいい環境があれば、それは一石三鳥かなというふうに思いますので、厚生労働分野でも成長戦略に関与できるところがたくさんあるのではないかというふうに考えています。では以上をもちまして小宮山大臣の会見を終了させていただきます。ありがとうございました。